ご視聴いただきありがとうございます。ライセンスサービスです。このチャンネルでは免許試験に役立つ情報を発信しています。今回の動画は標識表示の問題に焦点を当てました。最近の試験ではこれまで出題されることのなかった標識なども出題されていますので、定番とされる標識から見逃しがちな標識まで関連する交通ルールとのつながりも念入りに解説しました。実践的な知識の習得にお役立てくださいね。このチャンネルは元自動車教習所の職員が運営しています。運営者のプロフィールはこちらです。気になる方は動画を止めてご覧くださいね。それでは始めます。問題1は、追い越しに関連した。これらのよく似た標識についての問題を2つご紹介します。その1、追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止の標識のあるところでも、道路の中央から右側部分にはみ出さなければ追い越してもよい。追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止の標識のあるところでも、道路の中央から右側部分にはみ出さなければ追い越してもよい。答えは、正しいです。その2、この標識のある場所は、自動車や一般原動機付き自転車を追い越すことはできないが、軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越してもよい。この標識のある場所は、自動車や一般原動機付き自転車を追い越すことはできないが、軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越してもよい。答えは、正しいです。この標識は追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止で、同じ意味の表示がこの黄色の中央線です。この標識や表示のあるところでは、道路の右側部分にはみ出して追い越しをすることはできませんが、はみ出さなければ追い越しをすることができます。この標識や表示の意味で特に覚えておきたい点は、追い越しをすることそのものを禁止しているのではなくて、右側にはみ出して追い越しをする場合に対向車と衝突する危険防止のためのものなので、前の車の種類に関係なく禁止です。つまり追い越しをされる車の種類に関係なく、はみ出して追い越しをすることが禁止されています。そのため、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越す場合であっても、中央線などをはみ出して追い越しをすることはできません。それに対して、この標識と間違えやすい標識は追い越し禁止の標識です。追い越し禁止の標識は、追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止と同じ標識に、追い越し禁止の補助標識がついているものです。この追い越し禁止の標識は、追い越しに伴う危険を防止するためのものなので、追い越しそのものを禁止しています。そのため、道路の中央から右の部分にはみ出しても、はみ出さなくても追い越しが禁止されています。ただし、前の車が小さく遅いもので、前方の見通しにそれほど影響を与えないものであれば、禁止の対象から除外されています。つまり、前の車が自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車の場合は追い越しをすることができます。このことはその他の追い越しを禁止する場所でも同じで、例えば道路の曲がり角付近や上り坂の頂上付近、勾配の急な下り坂などでも、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越すことができます。問題2。この標識は、二輪車を含む自動車が通行できないので、一般原動機付き自転車と特定小型原動機付き自転車、軽車両は通行できる。この標識は、二輪車を含む自動車が通行できないので、一般原動機付き自転車と特定小型原動機付き自転車、軽車両は通行できる。答えは、誤りです。この標識は、車両組み合わせ通行止めの標識で、この標識の場合は、自動車と一般原動機付き自転車が通行できないことを示しています。この標識は、表示板に表示されている車の種類が通行できないことを示し、普通車の自動車のマークは、二輪の自動車以外の自動車を表し、自動二輪車のマークは、二輪の自動車と一般原動機付き自転車を表しています。そのため、二輪の自動車を含む自動車と一般原動機付き自転車は通行できませんが、特定小型原動機付き自転車と自転車などの軽車両は通行することができます。なお、原動機付き自転車の交通ルールが2023年7月に変わりました。従来の原動機付き自転車は、一般原動機付き自転車に名前が変わり、一定の基準に当てはまる電動キックボードなどを特定小型原動機付き自転車と呼ぶことになりました。また、一般や特定小型の名前を付けずに、単に原動機付き自転車と呼ぶ場合は、これらの総称としての意味を表しています。問題3は、
環状の交差点における右回り通行の標識に関する問題を2種類ご紹介します。その1、この標識のある交差点を右折や左折するときは、交差点から出るときに合図の操作をすればよく、入るときに合図をする必要はない。この標識のある交差点を右折や左折するときは、交差点から出るときに合図の操作をすればよく、入るときに合図をする必要はない。答えは正しいです。その2、この標識のある交差点を左折や右折するときは、あらかじめできるだけ道路の左端に寄り、交差点の端に沿って徐行しながら通行する。この標識のある交差点を左折や右折するときは、あらかじめできるだけ道路の左端に寄り、交差点の端に沿って徐行しながら通行する。答えは正しいです。この標識は環状の交差点における右回り通行という名前の規制標識で、円形の交差点の一つである環状交差点であることを表し、特定の方法に従って通行しなければならないことを示しています。環状交差点は左方向に進入して右回りに通行する交差点で、十字路や丁字路の交差点とは交通ルールの違う点が多いので、間違わないようにしましょう。環状交差点の通行方法は、左折するとき、直進するとき、右折するとき、展開するときはすべて同じ方法で、次のようにします。あらかじめできるだけ道路の左端に寄って、徐行して、左方向へ交差点に入り、その交差点の端に沿って右回りに徐行して、左折、直進、右折、展開のそれぞれの出口から出ます。このようなことから、問題文その2の、この標識のある交差点を左折や右折するときは、あらかじめできるだけ道路の左端に寄り、交差点の端に沿って徐行しながら通行するは、正解です。左折するときだけでなく、右折や直進と展開するときも道路の左端に寄って通行します。そしてこの場合、注意しなければならない点は、環状交差点に入るときは、その交差点内を通行している車などが優先なので、徐行や一時停止をしてその通行を妨げてはいけません。また、この交差点に入るときや、交差点内を通行するときは、他の車などや歩行者には特に注意して、安全な速度と方法で通行します。次に、合図の操作については、環状交差点を左折、直進、右折、展開するときの合図の方法もすべて同じで、その交差点に入るときには合図をする必要はなく、出るときにすべて左の方向指示器を操作して合図をします。合図をする時期は、その交差点から出ようとする出口の、直前の出口の速報を通過したときにします。例えば、この交差点を直進するときは、左折するための出口を通過したときに、左の方向指示器を操作して直進します。ただし、その交差点に入った直後の出口を出る場合は、その交差点に入ったときにします。この交差点の場合は、左折するときは交差点に入ったときに左の方向指示器を操作します。そのため交差点に入るときに左の合図をすると、左折しない場合でも左折と間違えられることがあるので、入るときには合図をしません。そのようなことから問題その1の、右折や左折するときは、交差点から出るときに合図の操作をすればよく、入るときに合図をする必要はない、という問題は正解です。最後に、この標識と間違えやすいよく似ている標識に、ロータリーありの警戒標識があります。どちらの標識もこの先にある円形の交差点について知らせている点は同じですが、違う点は、ロータリーありの標識は、この先に、右回りに通行する円形の交差点があることを知らせて注意を促しているだけの警戒標識に対して、環状交差点における右回り通行の標識は、この先にある円形の交差点が環状交差点であることを表し、通行方法などが、十字路や丁字路などの交差点と違う特定の方法に従わなければならないことを示しています。このように標識の示す意味が違うので、最近はこの2つの標識を併設して設けられていることもあるようです。問題4。この標識のある道路は、積み荷の重さが、標識に表示された重量を超える車が通行できないことを示している。この標識のある道路は、積み荷の重さが、標識に表示された重量を超える車が通行できないことを示している。答えは、誤りです。これは重量制限の標識です。この標識は、車両総重量が標識に表示された重量を超える車が通行できないことを示しています。車両総重量とは、車の重さ、荷物の重さ、人の重さの合計です。
この場合は、車両総重量が 5.5 トンを超える車が通行できないことを表しています。標識に表示されている重量の制限は、荷物の重さだけではなく、車両総重量ですので間違えないようにしましょう。また、実際に荷物を積んでいるか積んでいないかも関係ありません。積み荷も含めた車の重量は、一般に証明が困難なので、自動車検査証に記載された車両総重量が、通行規制の基準になります。問題5。この標識のあるところでは、危険を感じた時に限り、警音器を鳴らさなければならない。この標識のあるところでは、危険を感じた時に限り、警音器を鳴らさなければならない。答えは、誤りです。これは、警笛鳴らせの標識です。この標識がある場所では、警音器を鳴らさなければならないことを示しています。見通しの効かない交差点や曲がり角、上り坂の頂上付近によっては、対向車との衝突事故が起きやすい場所があります。お互いに車の接近を知らせることは事故防止上、有効ですが、危険の感じ方は必ずしも運転者によって同じではないので、この標識のある場所では一律に鳴らさなければならないことが定められています。また、この標識に、区間内の補助標識がついているものは、警笛区間の標識です。この標識のある区間内では、左右の見通しの効かない交差点、見通しの効かない道路の曲がり角、見通しの効かない上り坂の頂上を通るときに、警音器を鳴らさなければなりません。問題6。この標識がある道路は、最大積載量3トン以上の貨物車に限り、通行することができない。この標識がある道路は、最大積載量3トン以上の貨物車に限り、通行することができない。答えは、誤りです。この標識は、特定の最大積載量以上の貨物自動車等通行止めです。この標識がある道路を通行できない自動車は、補助標識で示された最大積載量以上の貨物自動車と、大型特殊自動車です。特定の最大積載量の貨物自動車だけではなく、大型特殊自動車も通行できないことにご注意ください。なお、補助標識の数字は、自動車の最大積載量を示しています。最大積載量とは、自動車に積むことができる最大の荷物の重量のことです。この補助標識の場合は、最大積載量3トン以上の貨物自動車が規制の対象になります。問題7。この標識のあるところでは、午前8時から午後8時までの間は、駐車も停車もしてはいけない。この標識のあるところでは、午前8時から午後8時までの間は、駐車も停車もしてはいけない。答えは、正しいです。この標識は、駐停車禁止の標識です。そして、標識上部の数字は、駐停車禁止の時間を示しています。この場合は、午前8時から午後8時までの間が駐車も停車も禁止であることを示しています。こちらの補助標識と同じ意味です。なお、この時間の指定がない場合は、終日駐停車が禁止となります。問題8。歩道の縁石に、黄色の実線の表示のあるところで、5分以内の荷物の積み下ろしのために車を止めた。歩道の縁石に、黄色の実線の表示のあるところで、5分以内の荷物の積み下ろしのために車を止めた。答えは、誤りです。歩道の縁石にある黄色の実線の表示は、車が駐車も停車もしてはいけないことを示しています。この表示と同じ意味を示す標識が、こちらの駐停車禁止です。5分以内の荷物の積み下ろしのための停止は、停車にあたるので、たとえ5分以内の停止であっても、この場所に車を止めて荷物の積み下ろしをすることはできません。問題9。この標識は、この先の道路が2方向交通になっていることを示している。この標識は、この先の道路が2方向交通になっていることを示している。答えは、正しいです。これは、2方向交通の警戒標識で、この先の道路が2方向交通になっていることを示しています。2方向交通とは、反対方向から対向車の通行のある対面通行のことで、対向車との行き違いに注意しなければならないことを促しています。
一方通行の規制が終わり、対面通行が始まる場所や、高速道路で中央分離帯がなくなり、対面通行区間の始まるところなどに設置されていたり、また、道路工事で車線数が減少して、一時的に二方向交通になる場合もあります。問題10。標識には、本標識と補助標識があり、本標識には、規制標識、指示標識、警戒標識、案内標識の4種類ある。標識には本標識と補助標識があり、本標識には規制標識、指示標識、警戒標識、案内標識の4種類ある。答えは正しいです。標識には特定の交通方法を禁止したり、特定の交通方法ができることを示す本標識と、その本標識の示す規制などの意味を補足する補助標識があります。そして本標識には、特定の交通方法の禁止などを示す規制標識、特定の交通方法ができることなどを示す指示標識、道路上の危険や注意すべき状況などを示して注意を促す警戒標識、通行する場所の名称や方面、距離などを示す案内標識の4種類あります。また、ペイントなどにより路面に示された線や文字などの表示には、特定の交通方法などを禁止する規制表示と、特定の交通方法ができることを示す指示表示の2種類あります。問題11。車は一時停止の標識があるところでも、他に通行している車や歩行者がなく危険がない場合は、徐行で通行することができる。車は一時停止の標識があるところでも、他に通行している車や歩行者がなく危険がない場合は、徐行で通行することができる。答えは誤りです。一時停止の標識があるところでは、停止位置で必ず一時停止するとともに、交差する道路を通行する車や路面電車の通行を妨げてはいけません。この場合、交差する道路に車などの通行のあるなしに関係なく、また、交差する道路の見通しの良い悪いに関係なく、必ず一時停止をしなければなりません。この標識は、交通整理の行われていない交差点において、一方の道路の車などを一時停止させることにより、交通の安全と円滑を両立させようとするものなので、正しく標識の意味に従って通行しなければ、お互いの交通の信頼が損なわれ、安全と円滑性が失われてしまいます。そのためにも、確実な一時停止と交差する道路の通行を妨げない運転が求められます。また、自動車や原動機付き自転車、軽車両にとって、この標識と同じ意味を表す信号が赤色の点滅信号で、この場合も必ず一時停止しなければなりません。なお、停止位置は、停止線があれば停止線の直前に、停止線がなければ交差点の直前に停止します。停止線がない場合の停止位置は、標識の直前ではありませんのでご注意ください。問題12。この標識のある交差点を通行するときに、停止線がなかったので標識の直前で一時停止した。この標識のある交差点を通行するときに、停止線がなかったので標識の直前で一時停止した。答えは誤りです。一時停止の標識がある交差点を通行するときは、停止線の標識や表示の直前で一時停止しますが、停止線の表示などがないときは、交差点の直前で停止します。一時停止の標識の直前ではありません。そもそもこのような標識は、注意喚起されやすいような場所や方法で設置されているので、停止位置として適切な場所にあるとは限りません。なお、この標識は、進行方向に赤の点滅信号があるときと同じ意味です。問題13。この標識のある交差点では、一般原動機付き自転車はあらかじめ道路の中央に寄り、一方通行路の場合はあらかじめ道路の右端に寄って右折する。この標識のある交差点では、一般原動機付き自転車はあらかじめ道路の中央に寄り、一方通行路の場合はあらかじめ道路の右端に寄って右折する。答えは正しいです。これは、一般原動機付き自転車の右折方法、小回りの標識です。この標識のある道路の交差点を、一般原動機付き自転車で右折するときに、自動車と同じ右折方法の、小回り右折をしなければならないことを示しています。
たとえ交通整理が行われ、車両通行帯が3つ以上ある交差点でも、この標識のある交差点を右折するときは、あらかじめできるだけ道路の中央により、交差点の中心のすぐ内側を徐行しながら通行しなければなりません。また、一方通行の道路の交差点では、あらかじめできるだけ道路の右端により、交差点の中心の内側を徐行しながら右折します。その他、この標識がない道路の交差点でも、一般原動機付き自転車が、自動車と同じ右折方法の小回り右折をしなければならない交差点には、次の場合があります。信号機がなかったり、警察官などが手信号による交通整理をしていない交差点、つまり交通整理の行われていない交差点と、交通整理が行われていても、車両通行帯が2車線以下の道路の交差点を右折する場合です。問題14。この標識のあるところでは、車は停止線の直前か、停止線のないところでは交差点の直前で、一時停止しなければならない。この標識のあるところでは、車は停止線の直前か、停止線のないところでは交差点の直前で、一時停止しなければならない。答えは、誤りです。この標識は、停車課の指示標識です。駐停車が禁止されている道路でも停車ができる場所を示しています。一時停止を示す標識ではありません。駐停車が禁止されている道路でも送迎などのための一時停止ができる場所として設けられることがあります。一方通行の道路の右側に設けられているところをよく見かけます。なお停車はできますが駐車をしてはいけません。またこの標識とよく似ている間違えやすい標識に停止線の標識があります。この標識は車が停止する場合の停止位置を示しています。雪が降り積もってしまうと停止線の道路標示が見えなくなることがありますね。このような地域の道路で見かけることがあります。ただし、一時停止をしなければならないことを示すものではありません。信号機によって停止しなければならない場合や一時停止の標識のある場合に、停止しなければならない時の停止する場所を示しているものです。問題15は、歩行者等専用の標識に関する問題を2種類ご紹介します。その1、この標識のある場所では、車は通行できないが、警察署長の許可を受けた場合や、緊急自動車、郵便車、清掃車などは通行することができる。この標識のある場所では、車は通行できないが、警察署長の許可を受けた場合や、緊急自動車、郵便車、清掃車などは通行することができる。答えは正しいです。その2、この標識のあるところは歩行者用道路なので緊急自動車以外のすべての車は通行することができない。この標識のあるところは歩行者用道路なので緊急自動車以外のすべての車は通行することができない。答えは誤りです。この標識は歩行者等専用の標識で、歩行者だけの通行のために設けられた歩行者専用道路を示したり、歩行者の安全で円滑な通行のために車の通行を禁止する歩行者用道路を示しています。そのためこの標識のある道路では車が通行することはできません。しかし通行が禁止されている道路を通行しなければならないやむを得ない事情がある場合、例えば通行が禁止されている道路を通行しなければ車庫の出入りができない場合や身体障害者の送迎ができない場合、その他貨物の集配などの理由によりやむを得ない事情として警察署長の許可を受けた場合は通行することができます。また緊急自動車、郵便車、清掃用の車などもこの標識の通行禁止となる車の対象から除かれているので通行することができます。ただし歩行者用道路などを通行する歩行者は右側通行や歩道通行などの交通ルールに従う必要がなく、車の通行に注意を払っていないので歩行者用道路の通行が認められた車が通行するときは歩行者がいてもいなくても注意して徐行して通行しなければなりません。問題16。これは右左配行屈折ありを示す標識で、この先の道路は右や左に屈折している。これは右左配行屈折ありを示す標識で、この先の道路は右や左に屈折している。答えは正しいです。この標識は右左配行屈折ありです。
この先の道路は、右や左の急な曲がり角があることを示し、安全な速度など十分注意しなければならないことを促しています。また、標識のイラストは、この先の道路の形状を示しているので、この標識の場合は最初に右の曲がり角があり、次に左の曲がり角があります。この標識とよく似ている標識に、右左背向屈曲ありがあります。問題17。この標識は、転回禁止の終わりを示しているので、標識のあるところから先の道路では、転回することができる。この標識は、転回禁止の終わりを示しているので、標識のあるところから先の道路では、転回することができる。答えは、誤りです。問題のイラストに示されている標識は、転回禁止を示す本標識と、右向きの矢印の補助標識は本標識の規制の始まりを示しているので、この標識から先の道路では転回することができないことを表しています。そして、この転回禁止の標識と同じ意味の表示が、こちらの転回禁止の表示です。また、問題文で問われている、転回禁止の終わりを示す標識は、この補助標識の矢印が左を向いている場合や、こちらの終わりを示す補助標識などで示されている場合です。そして、この標識と同じ意味を示す転回禁止の終わりの表示がこちらの表示です。これらの標識などが設けられている場合は、標識から先の道路では、転回することができます。なお、この規制標識によって禁止される転回とは、車の進む方向を反対の方向に向きを変える運転操作や、進んでいる車を一度停止させ、近くの路地などに後退させた後、進んできた方向の反対の方向に向きを変える運転操作も含んでいます。この標識は正常な交通の流れを妨げる運転を規制するための標識です。問題18。これらの標識のある交差点では、矢印の示す方向以外へは進むことができない。これらの標識のある交差点では、矢印の示す方向以外へは進むことができない。答えは、正しいです。これらの標識は、指定方向外進行禁止です。車は、標識の矢印の示す方向のみ、進むことができます。交差点の道路の形状に合わせたこのような標識もあります。この場合は、矢印が示している直進と右左折はできますが、左斜めの道路へ左折することはできません。なお、こちらの進行方向別通行区分は、標識の示す意味が違いますので間違えないようにしましょう。問題19。この標識が表示されているところでは、標識の左側を通行しなければならない。この標識が表示されているところでは、標識の左側を通行しなければならない。答えは、正しいです。この標識も、指定方向外進行禁止です。降雪の多い地域では、積雪時に道路や道路標示が雪で覆われて見えなくなることがあるため、道路からはみ出したり逆走を防止するために設置されることがあります。問題20。この標識のある通行帯は、路線バスと通学通園バス以外の車は通行してはいけない。この標識のある通行帯は、路線バスと通学通園バス以外の車は通行してはいけない。答えは、誤りです。この標識は、路線バス等優先通行帯の標識です。この標識や表示によって、路線バス等優先通行帯に指定されている通行帯でも、路線バスなど以外の車もその通行帯を通行することができます。ただし、右左折をするときや工事などでやむを得ないとき以外は、路線バスなどの正常な運行を妨げないように、路線バスなどが近づいてきたときはその通行帯からでなければなりません。また、交通が混雑していて、路線バスなどが近づいてきても路線バス等優先通行帯から出られなくなる恐れがあるときは、初めからその通行帯を通行してはいけません。ただし、小型特殊自動車、原動機付き自転車、軽車両は、路線バスなどが近づいてきたり、交通が混雑しているときでもそのまま通行できます。これらの車は、車両通行帯のある道路では最も左側の通行帯を通行しなければならないことが定められているからです。なお、路線バスなどとは、路線バスと通学通園バスなどを言います。問題21。この標識は、自動車は時速 30km に達しない速度で通行してはならないことを示している。この標識は、
自動車は時速 30km に達しない速度で通行してはならないことを示している。答えは正しいです。この標識は最低速度の規制標識で、自動車は法令の規定による場合や危険を防止するためやむを得ない場合の原則を除いて、標識に表示されている速度に達しない速度で運転してはいけないことを示しています。つまりこの標識の場合は、時速 30km より遅い速度で運転してはいけないことを示しています。最高速度の規制標識とのイラストデザインの違いは、表示された速度の下に同じ色の横線がついているものが最低速度です。この標識は一定の速度で運転できる交通環境であることや、比較的高速で運転することを目的に建設された道路で、低速で運転するとかえって危険を招く恐れのある場合に設けられているので、高速道路に時速 50km の最低速度の標識が設けられていることが多いです。一般道路では様々な交通が同じ道路や交通インフラを共有していることから、加速と減速を繰り返す必要があるため、速い速度を維持して運転することは不可能なので設けられることは少ないですが、高速道路と同じような交通環境では設けられていることもあります。なお、この標識の対象となる車は自動車ですので、間違えないようにしましょう。問題22。この標識のある道路では、大型貨物自動車、特定中型貨物自動車、大型特殊自動車は一番左端の車両通行帯を通行しなければならない。この標識のある道路では、大型貨物自動車、特定中型貨物自動車、大型特殊自動車は一番左端の車両通行帯を通行しなければならない。答えは正しいです。この標識は特定の種類の車両の通行区分という名前で、特定の種類の車の通行しなければならない通行帯を示しています。この標識の場合はトラックのマークが第一通行帯に表示されているので、大型貨物自動車と特定中型貨物自動車、大型特殊自動車は左から1番目の車両通行帯を通行しなければならないことを示しています。ちなみに道路によっては、騒音防止などの理由から第三通行帯を通行しなければならない通行帯に指定したり、対象となる種類の車を補助標識で指定している標識もあります。問題23。この表示は前方の交通状況により、この表示の中で停止する恐れのあるときは、この中に入ってはいけないことを示している。この表示は前方の交通状況により、この表示の中で停止する恐れのあるときは、この中に入ってはいけないことを示している。答えは誤りです。これは立ち入り禁止部分の表示で、この表示の中に入ってはいけないことを示しています。見通しの悪いカーブや道路形状の複雑な場所などで、交通事故の防止や交通整理のためや、その他通行の危険な場所にも設けられています。試験問題などに使われることの多い、この立ち入り禁止部分のイラストは、この表示の一例であって、設けられている場所や目的に応じて様々な形状があります。また、この表示の特徴は、白の縞模様とその外側は黄色の実線で覆われています。そして、この表示とよく似ている表示が、導流帯です。導流帯も縞模様と外側を実線で覆われているところは同じですが、表示の色はすべて白色です。導流帯が示す意味は、車が安全で円滑に通行できるように、車が通行しないようにしている道路の部分を示しています。しかし立ち入り禁止部分のように、通行を禁止している道路の部分を示すものではありません。この表示が設けられている目的から、導流帯の中に入らないように通行することが望ましいですが、交通状況によっては安全で円滑な交通の流れに支障を及ぼさないように、反対に導流帯の中に入って通行することを、他の車から期待されることもあります。立ち入り禁止部分と導流帯の形状や意味の違いは紛らわしいですが、立ち入り禁止部分の中は通行禁止、導流帯は通行しないことが望ましいものの、通行を禁止されているものではないことを覚えておきましょう。話が前後しますが、問題文にあるこの表示は前方の交通状況により、この表示の中で停止する恐れのあるときは、この中に入ってはいけないことを示している。これに該当する表示は、消防署の前などに設置されている停止禁止部分です。表示の形は白の縞模様はよく似ていますが、外側の実線が四角形です。
この表示は前方の交通が渋滞などによって停車している時や、停車しそうな時に、うっかりと前の車に続いて進んでしまい、この表示の中で停止してしまうことのないように、この手前で停止しておかなければならないことを示しています。消防用車両などの緊急自動車の速やかな出動を遮らないために設けられた表示です。交通渋滞などの時は前方の交通の流れをよく観察して、表示の中に入って止まらないようにしましょう。その他よく似ている表示に、路面電車の停留所や、幅の広い道路を横断する歩行者の待機場所として設けられた安全地帯もあります。この表示は白と黄色の実線の四角形で表されています。こちらは安全地帯を示す標識です。路面電車の停留所としての安全地帯は、こちらの島上の安全地帯が多いので、この表示を見かけることは少ないですが、知識として理解しておきましょう。そして、この表示は歩行者の安全を守るために設けられた場所なので、この中を通行したり、もちろんこの表示の中で停止することはできません。また、歩行者のいる安全地帯や、路面電車の停留所としての安全地帯のそばを通行するときに、路面電車が止まっているときは徐行もしなければなりません。詳しくは安全地帯を取り上げた別の動画で解説したいと思います。問題24。この標識は、この先の道路で左側から車が合流してくることを示している。この標識は、この先の道路で左側から車が合流してくることを示している。答えは、正しいです。これは合流交通ありの標識です。高速道路のインターチェンジなどや、幹線道路に側道が合流する場所などを通行する運転者に対して、合流車線があることを予告するものです。こちらの標識の表示されている形状の交差点があることを示す標識とよく似ていますので、間違わないようにしましょう。なお、合流してくる車があるときは、場合によっては速度を落としたり追い越し車線に移るなどして譲るようにします。問題25。青地に白の矢印の標識は、車は前方の信号が赤色や黄色であっても、歩行者など周りの交通に注意しながら左折することができる。青地に白の矢印の標識は、車は前方の信号が赤色や黄色であっても、歩行者など周りの交通に注意しながら左折することができる。答えは、誤りです。青地に白の矢印の標識は、一方通行を示す標識です。この標識のある場所では、車は矢印の示す方向の反対方向には通行できないことを示しています。そして、信号が赤色や黄色であっても、歩行者など周りの交通に注意しながら左折することができるのは、左折課の表示板である、白地に青の左向きの表示板です。この左折課の表示板が、道路の左端や信号機に設置されているときは、信号機や警察官などの手信号が赤色や黄色を表示しているときであっても、周りの交通に注意しながら左折することができます。つまり、信号などに関係なく、常に左折をすることができます。ただし信号に従って横断している歩行者や特定原付と自転車の通行を妨げてはいけません。左折課の表示板は渋滞緩和など交通の円滑化を目的に設置されていますが、設置されている箇所が少なく一般に認知度も低いようですので、見落とさないように注意しましょう。また一方通行の標識は矢印の示す反対方向に通行できないことが交通ルールの内容ですが、この交通ルールの対象は車ですので、自動車、原動機付き自転車、軽車両がこの交通ルールに従わなければなりません。そしてよくあるケースが、この一方通行の標識に軽車両除くの補助標識がついていることがあります。もちろんこの場合は、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車も一方通行の交通ルールに従う必要はありませんので、反対方向も通行することができます。さらにこの標識とよく似た意味の分かりづらい標識があります。それは特定小型原動機付き自転車一方通行の標識です。この標識は、特例特定小型原動機付き自転車や自転車で歩道を通行できる場合や、特定小型原動機付き自転車や自転車で自転車道を通行する場合に、標識の矢印の示す方向の反対方向には通行できないことを示しています。これは、本来これらの車が、歩道を通行できる場合や自転車道を通行する場合には、どちらの方向へも通行することができますが、交通機能の効率化や安全性の向上のために通行する方向を規制するための標識です。問題26。
勾配の急な道路の曲がり角付近で、この表示のあるところでは対向車より優先して道路の中央から右側部分にはみ出して通行できる。勾配の急な道路の曲がり角付近で、この表示のあるところでは対向車より優先して道路の中央から右側部分にはみ出して通行できる。答えは誤りです。この表示は右側通行の表示です。勾配の急な道路の曲がり角付近や急なカーブで右側にはみ出さなければ通行できないようなところに設けられていることがあります。一方通行などの例外を除き、道路の中央から右側は通行してはいけませんが、この表示のあるところでは道路の右側部分を通行することができます。ただし必ず右側にはみ出して通行しなければならないものではなく、また対向車より優先して右側にはみ出して通行できるものでもありません。はみ出さないで通行できる場合ははみ出す必要はなく、対向車がある場合は対向車の通過を待ってから通行しなければなりません。対向車などの交通状況を確認したり、そのはみ出し方はできるだけ少なくなるように通行しなければなりません。また対向車線側を通行する場合は対向車がはみ出すことを予測して通行しましょう。道路整備とともに見かけることが少なくなってきた表示です。問題27は路側帯に関する問題を2種類ご紹介します。その1、このような路側帯の幅が 0.75 メートル以下の道路に駐停車する場合は、路側帯の中に入って路側帯の左端に沿って駐停車する。このような路側帯の幅が 0.75 メートル以下の道路に駐停車する場合は、路側帯の中に入って路側帯の左端に沿って駐停車する。答えは誤りです。その2、路側帯の幅が 0.75 メートル以下の道路で駐停車するときは、路側帯に入らず車道の左端に沿わなければならない。路側帯の幅が 0.75 メートル以下の道路で駐停車するときは、路側帯に入らず車道の左端に沿わなければならない。答えは正しいです。1本の実線の路側帯のある道路で駐停車をするときに、その路側帯の幅が 0.75 メートル以下の場合は、路側帯の中に入って駐停車をしてはいけません。路側帯は歩行者の通行のためなどに設けられた場所なので、路側帯を通行する歩行者などのために路側帯に入らないで車道の左端に沿って駐停車をします。そして路側帯の幅が 0.75 メートルを超える場合は路側帯に入って駐停車をします。ただしこの場合は車の左側に歩行者の通行などのために 0.75 メートル以上の間隔を空けておかなければなりません。ここで車が路側帯のある道路で駐停車する場合の方法を整理してみましょう。路側帯の幅が 0.75 メートル以下の場合は、路側帯に入らず車道の左端に沿います。そして路側帯の幅が 0.75 メートルを超える場合は、路側帯に入り車の左側に歩行者が安全に通行できるように 0.75 メートル以上の余地を空けて駐停車します。この場合路側帯の中に車の全部が入ってもまだその左側に 0.75 メートルを超える余地がある場合は、路側帯の表示に沿って駐停車します。ただし路側帯の幅が 0.75 メートルを超える場合でも、実線と破線の路側帯や2本の実線の路側帯のある道路では路側帯の中に入ってはいけません。車道の左端に沿います。また高速道路に設けられた路側帯に故障などのためやむを得ず駐停車する場合は、歩行者などの通行がないので十分な幅のある路側帯の左端に沿います。問題28、この標識のあるところで軌道式内を走行中、後ろから路面電車が近づいてきたとき、路面電車の通行を妨げない十分な距離を保ってそのまま走行した。この標識のあるところで軌道式内を走行中、後ろから路面電車が近づいてきたとき、路面電車の通行を妨げない十分な距離を保ってそのまま走行した。答えは正しいです。この標識は、すべての自動車が軌道式内を通行することができることを示す、軌道式内通行課の標識です。ただし、軌道式内を通行するときは、路面電車の通行を妨げてはいけません。
後ろから路面電車が近づいてきたときは、路面電車の正常な運行を妨げないように軌道式内から出るか、道路の幅が狭いときなどのように、軌道式内から出ることができないときは、必要な距離を保って運転することもできます。路面電車が後ろから近づいてきても、必ず軌道式内から出なければならないわけではないので間違えないようにしましょう。バス優先通行帯のある道路を通行している場合に、路線バスが近づいてきた時にその通行帯から出なければならない場合と間違えやすいですね。問題29。この標識は、車が駐車する時に道路の端に対して平行に止めなければならないことを示している。この標識は、車が駐車する時に道路の端に対して平行に止めなければならないことを示している。答えは正しいです。この標識や表示は平行駐車です。車がこの標識や表示のある道路に駐車するときは、区画された道路の部分に入って道路の側端に対して平行に止めなければならないことを示しています。その他、道路の側端に対して直角に駐車しなければならない直角駐車や、道路の側端に対して斜めに駐車しなければならない斜め駐車もあります。問題30。この標識のある道路では、8時から20時までの間は、車の右側に6メートル以上の余地がなければ、駐車してはいけないことを示している。この標識のある道路では、8時から20時までの間は、車の右側に6メートル以上の余地がなければ、駐車してはいけないことを示している。答えは、正しいです。車を道路に駐車するときは、他の車が通行できるように、車の右側の道路上に 3.5 メートル以上のスペースを空けなければなりません。つまり、たとえ駐車の禁止されていない道路であっても、駐車した場合、車の右側の道路上に 3.5 メートル以上のスペースがなくなる場所では、他の車の通行ができなくなることがあるので駐車してはいけません。3.5 メートル以上のスペースを取る理由は、道路を通行できる車の最大幅が 2.5 メートルに定められていることから、駐車車両との間隔に余裕をとってこの数値が定められています。しかし、交通環境によっては、このスペースでは安全で円滑な交通が機能しなくなる恐れがあります。そのような時に通行できるスペースを指定されていることがあります。それがこの駐車予知の標識です。この標識は、補助標識に示されたスペースを取れないときは駐車をしてはいけないことを示しています。そして標識の数字は、その禁止の時間を示しています。この場合、午前8時から午後8時までの間は、車の右側の道路上に6メートル以上のスペースが取れないときは、駐車をしてはいけないことを表しています。これで今回の動画は終わりです。最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画が役立つ情報となりましたら嬉しいです。標識表示に関する続編動画を100問程度まで現在作成中です。その他、改正法令に合わせて動画の更新も進めていますので、ご視聴してくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。